お父さんのお誕生日で。全然できるじゃん。やだー。 Oh my god。ケーナだよ。今日は、お父さんのお誕生日で、私がディップと寿司ケーキを作ります。材料とか全部買って、そしてちょっと、用意して、その前に喋ったアボカドサルサディップ。 I think this was like 7 years ago, and there was a dip that was madeMy favorite dip in the whole world. I cannot stress this enough. It's so good. I'll make a video on that, honestly. It's gonna take like a whole thing. と、そしていつもの寿司ケーキだから、冷ましといて、3合半ぐらい使う。そしてちょっとウェットタオルを上にかけて、そしてケーキティン。これを寿司ケーキに、これがベースで、寿司ケーキをこの中に作ります。反対に、見せますか。あとは、ディップ用のコンテナ、どのぐらいかな、あと1時間2時間ちょっとぐらいに、お父さんとお父さんのお友達たちが、集まってくるから、私が今日のみんなを作ります。イエーイ。じゃあ始めましょう。ディップから始めましょう。ディップは、このディップはレイヤーで、作るの。だから豆とアボカド、サワークリーム、トマト、チーズ、ネギで、そうやってレイヤーでやっていきます。そして最初の豆が、サルサと一緒に混ざってる豆です。 Refried beans、 豆半分ぐらいで足りるかな。サルサ、スパイスレベルは、好きなように、すごい辛いか、ミディアム。私はミディアムスパイス使います。ミディアムがちょうどいいから。これも大さじ2? 2個ぐらいかな。そしてこうやって、豆と混ぜる。このディップは本当にパーティーとかディナーパーティーするときにすごいすごいいいやつ。全部、ベジだし、肉とか入ってないからみんなが食べれそうな。そして引きます。こんな感じで引いて、今日はアボカドからするか、サワークリームからする。サワークリームだ、サワークリームにしよう。似たように全部上が引けるようにします。どこに行く。私はサワークリームちょっと混ぜるのが好き。食べる前とか使う前にこうやって混ぜるの普通かな。分かんないけど、大さじ2個半3個ぐらいかな。3個よ、ここ。こんな感じに角から角まで引いていきます。久しぶりだね、このディップ。超楽しみ。その後は
アボカド2つ1個1個半アボカド大好きなんか毎回動画に言ってると思うけど本当に私アボカド OK ここで見るよおーナイスパーフェクトこのアボカドはちょっとレモンと、マッシュにするだから切って入れてなんか今日のためにちゃんとアボカドがなんていうの ripe 日本語だとなんていうの ripe 英語だと ripe っていうの食べれるようになってる若くない意味アボカドが若くない硬くない柔らかいレモンこれもレモン入れるとすぐ黒くならないようにやってますマッシュしますすごいいい色クリアンとクッキーの餌の時間かもしれないですクッキーがここにいるからもうアボカドの匂いする、マジでアボカド大好きそしてまあ、1個半でちょうどいいかな、やっぱりそしてサワークリームの上に伸ばしていきますこんな感じですそしてトマトダイストマト2つ買った、一応買えなかったら困るからでも一つで大丈夫と思う。あれなんかピューレになってる。嘘でしょ？誰かに電話して持ってくるように聞くかな。かお父さんに電話しようかな。どうしよう。これで使う？使ってみる？使っちゃう？すごい水っぽくなっちゃうかもしれないけど、大丈夫か。Oh my god.捨てちゃった、まあ、普通は皮のままトマトを洗って切って上にこうやってのせますでもそれはちょっとでもちょうどいいかなこれでごめんなちゃいリオンクッキートマト買ってきてしょうがない。じゃあこんな感じです。オッケー。最後の2個はナチュラルモッツァレラとチェダーのシュレッディッド、シュレッディッドだ、シュレッ
shredded、細かくなってるチーズ。やったー、できそう。最後はネギ、洗ってネギを切って上にのせておしまい。目が、なんとなくできた。ナイス。ちょっとこっち側見てみます。こんな感じです。レイヤーがこうやって見えて、ビーンズ、サワークリーム、アボ、トマト、変なトマト、チーズ、ネギ、サランラップかリッドで止めて冷蔵庫に入れておきます。そして食べる前に出して、そして私がこのディップと一緒に食べるチップス、ポテトチップスっていうか、ポテチは、ライム味のやつがあって、それがすっごい合うの、これと。だから出す時に見せます。じゃあこれは冷蔵庫に。じゃあ次は、寿司ケーキの準備をしましょう。卵を3つを2回にすごい薄く引いて、また千切りみたいな方に、千切りみたいに切ります。 Oh my god、 今日私の日本語本当めちゃくちゃごめんなさい、すいません。じゃあを3つ大丈夫か、2回に分けてやります。いや緊張する、これ本当にちゃんと、ほんとちょっとしかできない、これ。まだだね、いいよ。なんかパンケーキみたいなようにひっくり返す感じ。あ、やばい、くっついてる。大丈夫か。大丈夫、できるできる。Come on, Kana. Come on, Kana. Oh, nice. Awesome. いいね。Okay. おっ、1個できた。ナイス。はあ、できた、できた。ストレスが全然できるじゃん。やっぱり練習ですね、練習です。最初はこれを3つに切って、こうやって上に折って、そしてこうやって細かく切ります。
おお、危ねえ。OK。ちょっとホイルを上に乗せといて、まだちょっと熱いから、そして寿司ケーキを組み立てるときに使います、見せます。Okay. 今、寿司ケーキ作ります。でも、誕生日おめでとう。ありがとうございます。誕生日です。誕生日です。すごい楽しみにしてます。でもみんな来てるからちょっと恥ずかしくない、急いでやらないと。今は前に用意した材料を冷蔵庫から出します。最初はエビと豆ですね。ケーキティンの上に。Hey, does anyone want water? 水？水いるか？ No. Oh, I'm in the. No, it's fine. That is fine. So, like, oh, is it you actually putting it together? I'm doing it now. Yeah. Wow. Very good. So it's nice and nice and fresh. No, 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 it's fine. It's fine. いろいろと忙しい忙しいから、さっさとあとそのサーモンを冷蔵庫から出します。最初は真ん中にエビを丸く乗せて、これは全部最後にひっくり返すから、最初からやるのは一番上の部分ですね、ケーキの。だから全部エビも、ひっくり返して乗せていきます。最初エビ、エビの後にその周りに丸く、豆をまたサークルみたいな感じで巻いていきます。豆は二重にしてますね。だから、エビの周りに豆2つずつを、丸く乗せていきます。次はスモークサーモンです。スモークサーモンもできるだけ二重に豆の後に乗せて、そしたら結構綺麗に色も、そのスモークサーモンのオレンジの色も出てきます。卵は、全部角の角まで、全部詰めていきます。全部一番上の、デザインを終わった後に、全部ご飯で乗せていきます。そしてご飯を半分に切って、そしてその上にずっと乗せていきます、ケーキを。最初のレイヤーと次のレイヤー、ご飯引いた後、海苔細かくちぎって引いていきます。 No, no, that's not me. That's Fiona. That's not me. Yeah, that's good. Whatever you want. Shoyu mayo no sauce.半分ずつぐらいかな、量は。いつも目で見てるけど、結構大きい、多い目で、多めに、マヨと醤油を混ぜて。乾杯。 I'm here. Happy birthday.全部またケーキが引けるように、残りの具を全部切ってソースに入れて、全部ちゃんとソースに混ぜて
そして乗せていきます。全部具も、バランス的にちゃんとまたケーキの全体をカバーするように、伸ばしていって、そしてそれがまたの2番目の具のレイヤーですね。終わったら皿を引いてひっくり返します。これが最後。普通は10分ぐらい置かして、そしたら全部がちゃんと設定できるけど、今日はちょっと急いですぐ作った。 Well, as if I'd be here like all weekWow. Yeah, it is. It is. I made it. Don't worry about it. All day in the morning, instead of like 30 minutes. Hey, ちょっと卵がついてる。お父さんが見ないようにろうそく隠してた。ろうそく入れて持っていきます。Thank you.